それより私は、今日の虫ちょっと違くないって言わせたい。ああ、確かにね。実はみたいな。いいわ、いいわ。それ、いいね、モチベーション。いいわ。ミュータテーブルのおーちゃんです。マサです。アサヒです。ドーンデンジャルサイコン。ねえ、はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。コラボ会となります。ありがとうございます。恒例ので自分に自己紹介してもらうパターン。はい、ありがとうございます。はい、まあ、今人助け YouTuber ということで、そうですね、主に横浜の方で、まあ、路上生活されているいわゆるホームレスの方たちに毎週炊き出しをさせてもらったりとか、あとは同じく横浜で子ども食堂っていうのをやらせていただいてて、まあ、メインで言うと本当にもう食を通じて、まあ、こう困ってる方たちを助けたりとか、炊き出しとか子ども食堂やってる中で起こる出来事っていうのをこう動画で発信してるっていう、まあ、人助けをメインでやってる YouTube です。よろしくお願いします。お願いします。炊き出しの材料とか、はい、そういうのは、そうですね、基本的には自分たちでもちろん持ち出しなんですけど、まあ、やっぱこの YouTube をご覧になってくださってる皆さんが支援物資っていう形で、じゃあ例えばキャベツ送ってくれたりとか、お米送ってくれたりとか、なんかそういう形でご支援いただくんで、まあ、その中でこううまくやれる日もあれば、足んなかったら買いに行ったりしてっていう感じで。ね、今ここまで全力尽くすまで継続してやれる理由ってあります？そうですね、まあ、やっぱ一番は僕本当にこれは何て言うんですか、あんま綺麗事抜きに言いたいんですけど、まあ、僕 YouTube なかったら絶対やってないと思うんですよ。まあゼロから YouTube 始めて、誰にも見てもらえなかったわけですよ最初は。まあ形は何であれこう応援してくれる方たちがいたり、まあ、いわゆるそのファンの皆さんっていうのがこうできてきて、こういう活動を応援してくれる皆さんがいるっていうのがやっぱ一番大きいところですし、で、まあ、それと同じぐらい続けられる要因っていうのは、まあ、週に2回やってるんですけど、毎週同じような方に会うわけですよ。やっぱそのホームレスの方たちと言ってもそんなに入れ替わり激しくないんで、毎週のように行ってれば同じような方がいて話するわけじゃないですか。やっぱその中でもその支援してあげるとかそういうんじゃなくて、やっぱ友達とか家族とか、ね、恋人とか、ね、そういうのに近いなんか別の関係性になるというか、やっぱ仲良くなっちゃうし、なんかそういうのでだんだん、まあ、僕は絆が深まってるなっていうふうに思ってるんで、会いたいし最近どうなのかとか聞いてみたいし、やっぱホームレスの方自由なんで突然いなくなったりするんですよ。やっぱそうなるとやっぱ心配だから今週はいるかなとか思ったりとか、まあ、そういう感じですかね。関係性ができてきたみたいなとこは大きいと思います。人対人多いですね。そういうこと、世の中ね、はい、いろんなものに対して賛否両論出るじゃないですか、まあ、自分たちの LGBT のジェンダー教育も子供たちにそういうことをしてほしくない、なんか見え方がいろいろあるんで、なんかそれに対して思うこととかありますか？そうですね、まあ今僕たちデンジャル坂鬼っていうチャンネルを見てくれてる方の割とほとんどが興味なかった人なんですよね、もともとは。僕自身も活動を始めるのに全く興味なかったんで思うんですけど、ホームレス支援っていう言葉を聞いていいねって思う人とダメだよって思う人がやっぱ、まあ、世の中やっぱいると思うんですよ絶対。でその真ん中にいるまだ知らない 人たち、その三角の人たちにどう思うかっていうのを問いかけたいんですよね。やっぱ YouTube っていう発信力がある媒体で、いいと思う人、悪いと思う人っていうのはやっぱある程度いると思うんですけど、まだ知らない人たちっていうのに届けられて、でなおかつ丸に言ってくれたらいいし、でもちろんそれでバツに言ってくれる人もいるんですけど、それは別にまあその人の考えなんで、まあ、しょうがないけども、これから好きになってくれるかもしれないとか応援してくれるかもしれない人たちに語りかけていけたらいいのかなみたいな。やっぱ思いますよね、そういう感じで、そういう感覚になってくんだろう。内容は違うけど、意味は、まあ、似てる、似てる、似てる、いろんな理由あるじゃないですか、はい、基本どういう理由でなる人が多いんですか？そうですね、まあやっぱ一番はもう当たり前ですけど、やっぱ金銭的な部分と、あとはその集団生活がやっぱ苦手な人がやっぱ多いですよね。あ、やっぱ社会で生きていくって誰かしら人と関わるじゃないですか、はい、やっぱその中でうまくいかないみたいな、
でイコールやっぱお金も稼げないみたいな感じの方がやっぱ多いですよね。いろんな人いるっていう、そのなんか普通にマンションあるけど、うん、あえて路上生活してるっていう人も聞いたことあるんですよ。そうですね、やっぱいますよ。自然の人いますね。いや、そうですね、なんかお金ない、汚い、なんか仕事できないみたいな、そういう人が全てじゃないっすよ、うん、意外と、うん、最終的なビジョンというか夢というか今後どうしていきたいみたいな、まあ、これよく聞かれるんですけど、まあ、僕もともとこの活動を始めたのも、まあ、ある意味こう手探りでバズりたいからここまで今来てて、そういう道のプロでもないですし、ね、ホームレスの方の専門家になるぞとか、なんかそういうのはなくて、まあ、ただ僕がまあその素人なりにこうメンバーたちとボランティアさんとかと協力してこう人助けしてる様を見て、プロの方たちが何かを感じてくれる時っていうのがあるんですよ。例えばホームレスの方の介護的なことをやらせてもらったりとか、本当に亡くなるまでの数ヶ月を毎日のように一緒にいる様子を応援させてもらったりとかしてて、逆にその現役プロでその看護師やってる方とか介護の仕事をされてる方たちがすごく感動してくれたりとか、まあ、専門的に頑張ってる方たちに勇気とか感動とかを与えたいなっていうのはちょっと思います。ホームレスをゼロにするんだって言ってもそこまで考えるのはちょっともう行政の仕事だなと思って、やっぱり僕たちがやってるのは仕組みの外なんで、もう路上で生活してて本当はね治療を受けたりとか生活保護を受ける権利がある方たちがそれをやっぱ拒むから、もう何もできないみたいな、見守ることしかできないっていう状態を何とかしようっていう範囲なんで、なんかこう大きいところっていうのはやっぱこう人助けのYouTube を通して、まあ、こうそれぞれいろんな悩みとかあると思うんで、そこを救っていきたいと思ってますし、なんかこう助けになりたい、でそれを見てる活躍されてる方たちになんかこうちょっとでも勇気とか感動とか与えられたら、はい、そしたら私たちもチャンネルをお邪魔させていただいてますので、はい、概要欄に貼っておりますので、ぜひぜひ見に行ってね、ちょっといろいろチェックしてほしいね、いつか私たちもちょっと引き出しに、ぜひ、多分どういう風に思われるか分かんないですけど、それこそ路上生活者の方たちって本当にいろんな人間が周りにいるわけなんで、なんかこうある意味 LGBT の問題とか、意外となんか面白い回答を持ってる人とか多分いると思うんですよね。どうでもいいわそんな。あ、そうそうそう、逆にね。そう。その当事者として悩んでて社会に出ていけなくなって、そうなった人、ホームレスになった人も多そう。ゼロではない。そう、うん、ね、割かし、うんうん、いないことはないと思いますよ。やっぱ本当に100人に1人ぐらいやっぱいるんで、実際にもう出会ってるわけですもんね。いましたね、その方は本当男性と男性で一緒に生活してて、じゃあいるよ、やっぱりっすよ。それより私は、今日の虫ちょっと違くないって言わせたい。あー、確かにね。実はみたいな。いいわいいわ、それいい、ね、モチベーションいい、ね、顔漫画作っちゃおう。顔漫画いけ、顔漫画いけ、顔漫画すげえ大変そうだな。野菜炒めお肉入れてる。お肉入ってない時もありますね、やっぱり。あー、やっぱね、お肉高いから。顔漫画肉どんどん。いやめっちゃいいと思うよ。いいよ、喜ぶ。え、自分自身食べる。並んでる方、並んでる方にこいつ言おうとしてんじゃない。あ、確かに、並んでくる。ちょっとわかんない。行きたいね、行ってみたい。いや、ぜひ来てみてください。なんかまた面白い発見とかあるかもしれないんで。じゃあ、ちょっとそれも、はい、楽しみにしていただいて、はいはい。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。次の動画でまたお会いしましょう。Make me feel like